資源のないこの国でいかに捨てるものから生かすものに変えていくか、今はそういう使命感で。福岡県北九州市八幡西区に本社を置く有限会社有田サービス。産業廃棄物の回収やリサイクルを広く行っています。食品工場から出る生産時に発生する食品の残骸、こちらを回収して熱処理加工をして、豚や鶏向けのエコ飼料として配合飼料メーカーへ販売しています。ただ処理には厳しい基準があります。まあ、90度で1時間半以上の加熱をしないと餌として利用してはいけませんっていう法律がどんどん厳しくなってますので、まあ、それに対応した設備を構えた工場がこちらの八女工場。創業は昭和55年。私の祖父が梨農園を営んでおりまして、梨の実を包むのに大量の新聞紙を必要としましたので、その時に父が古紙回収を始めたことが創業のきっかけです。ネームバリューもないですし、最初は大変なことばかりです。平成13年に法人化、同時に中間処理の免許も取得。廃棄物の回収に力を入れるほど再生利用の重要性を感じたといいます。これから作って消費するという時代から再生利用していって資源化していく、そういうふうに時代は進化しているというふうに肌で感じています。これからの時代、回収やリサイクルを行う事業の責任はさらに増してくると有田社長は考えています。この福岡県内で出たものを、福岡県内で消費してというふうに、うまくこう循環が地域で回るような、そういう仕組みを考えていきたいな。幼い頃父の背中を見てたことが、誇れるようになった、そういうふうに思います。九州の元気を応援します。西日本シティ銀行。